こんにちは。寒いですね、外は。リスナーの皆さん、風邪ひいてないですか？始めちゃいましょうか。ラフベリーのラフな求人。イエーイ！ Wonderful Holidays。 何回倒れたって前に立ち上がるヒーロー。大切なものを今守るため、進め進め進め。 Let's go。1月26日日曜日、時刻は午後4時を回りました。はい、今週もスタートしました。僕らの番組、ラフベリーのラフな休日。こんにちは。こんにちは。ナビゲーターのカズです。ゆうへです。はい、始まりましたよ。はい、今日も始まりましたね。ラフに行きますか。はい、はい、某新年会、うん、酔っ払いすぎてないですか？僕に聞きますか、その、はい、どんなでしょうか？もう酔っ払いすぎてましたよ。そのおかげであの事件ですよ。年始にあの顔が3倍ぐらい膨らんでたと。それ酒関係あるの？いや、関係あるんじゃないですか。肝臓が荒れすぎたっていう話ですね。ああ、なるほどね。話ですと。ちょっとでももう今はもう、でも今大丈夫ですね。まして皆さんもね、はい、飲みすぎには気をつけてください。本当ですよ。急性アルコール中毒とかあるからね。ある。なんか居酒屋でね、うん、救急車が来て、うん、この前もそうだったけど、うん、なんか運ばれてって、あ、本当、お客さんがぶっ倒れてるんだよね。救急車来て、ああ、多分飲みすぎたんだろうな。助けた。いやいや、もうあのお客さんが囲んでたの、うん、もう、あ、やばい感じになってますので、気をつけましょう。本当に気をつけましょう。僕たちもですよ。うん、はい。はいはいはい、はい。この番組、うん、ラフベリーのラフな休日は、新潟出身である僕たちラフベリーがラフに休日のひとときを笑って過ごしてもらうためのゆるい番組ですと。そうなんです。はい、こんな感じで今日もゆっくりまったりと話していきましょうかね。はい、うん、はい、そんな感じ。ちょっとあの早速ですけども、はい、メッセージ、はい、紹介したいと思います。お願いします。ラジオネームはかいくん。かいくん、はい、くびきのかいくんですね。おー、わー、がいなのかな。かいくん、外線のがいって書いて、うん、でもね、かいだと思います。あの、うん、E メールのところにかい、 KIA って書いてあるので、うん、かいくんです。うん、UHFY さん。スペルいきなり間違えてるわ。ゆうへいだわ。 UHFY さん、カズさんへ、いつも楽しくラフ Q を聞いています。1223突破、会場に行くことができませんでしたが、うん、ラフベリーが解散の危機にあったことを知り、ものすごくびっくりしました。そうなんですよ。600人集まって本当に良かったと心から思いました。突破に行けなく600人の一人になれなかったけど、ラフベリーをこれからも応援しています。きっと私みたいに会場に行けなかったけど応援してる人はたくさんいると思います。そんな人たちのためにもこれから頑張ってくださいと思います。ありがとう。ありがとう。くびきのね、うん、多分僕の後輩だね。そうなんだ。あのね、多分部活は、ね、くびき中だ。サッカーやってた子だと思うんだよね。うん、あー、わかる。4人ぐらいであの、そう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 、インスタライブ来てくれた。そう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 、うん、それ多分その子だと思うんだよな。じゃあ次ね、あの、うん、今年も僕たちワンマンライブあの開催しますのでね、うん、ぜひその時は、その時は来てください。申し訳なく思ってます。そんなことないよっつって、うんうん、来れる時にね、またジョイズでもライブするから、うんうん、結果ね、目標達成できたわけですし、うん、そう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 、うん、皆さんのおかげですよ。本当にありがとう。ありがとうございます。また次回、うん、待ってますので、はい、来てください。お待ちしてます。できれば今日読んでくださいって書いてあったんですけど、読めなかったです。すいませんでした。今日になってしまいました。あ、本当だ、誕生日です。あ、だから今日読んでくださいってことね。いつ？1月20日です。1月の20日。うん、そう、これどうなんだろう。3はてな歳になりますってこうやって、あ、隠したんだ。あ、お母さんだね。これはこっちはお母さんだわ。あ、なるほどね、うんうんうん、お母さんと一緒にメッセージくれてるんです。なるほどね、うん、親子で応援してくれてるんだね。親子で応援してますだって。ありがとうございます。ありがとうございます。で、うん、リクエストがあるって、うん、母ちゃんあなたが聞きたいそうです。あ、ほんと、うん、じゃあぜひぜひ、うん、そのままあれですかね、聞いていただきますか。はい、早速、はい、じゃあ、今日はこの曲から始めたいと思います。ラフベリーで母ちゃんあなたへ。誰よりもあったけその手で俺の手を握ってくれていた。誰よりもあったけその手で俺を包んでくれた。いつまでも笑顔絶やさずにいてくれよ。いつまででも本当にいつもありがとう。大切に積む
紡いでは、あの時救ってもらった命は今も鼓動し続けてるよ。少し小さくなった背中にいつもありがとう伝えたくても、言えずじまいだった言葉たちばかり。あんたにはね、本当はお姉さんがいてね、その子が生まれてたらあんたはいなかったかもねと、笑い話のようにつか話したけれど、大丈夫、その姉ちゃんの分の愛もつなぐよ。ディア俺の母ちゃんへ、いつも頑張ってるのはよくわかってるよ。あなたがくれたぬくもり感じてるから、今日もまた優しくなれ。後回しでおせっかいすぎるほど世話焼きで、よく笑いよく泣いてたね。そんな人間味あふれるあなたの子供だったから、あふれるほどの愛いを受け取りました。あの時も俺に親父がいないことを悔やんでいて、悩んでいて、泣いていて、でもね俺は「これからは俺があなたを支えてゆくから」「ディア俺の母ちゃんへ」「いつも頑張ってるのはよくわかってるよ」「あなたがくれたぬくもり感じてるから」「今日もまた優しくなれる」「初めて産声を上げた時も」初めて歩いた時も誰よりも近いその場所で、喜んで喜んで涙流して喜んで、大人になるようやくやっと言えることを、母ちゃんあなたへ。さまざまなわがままばかり押し付けて困らせてばかりで、負わせた心の傷の数は埋めることできやしないけど、これからは俺のことはもういいから心配すんなよ。あなたが笑っていれるように、ディア俺の母ちゃんへ、いつも頑張ってるのはよくわかってるよ。あなたがくれたぬくもり感じてるから、今日もまた優しくなれ。さて今週も始まってます。はい、はい、ラフベリーのラフな休日、はい、今日はですね、はいはいはい、ちょっと待ってください。さっきあのメッセージ、うん、紹介したんですけども、カイ君って紹介したんですけど、うん、メッセージだったのはカイ君のお母さんでした。あ、なるほどね、はい、ちゃんと読んでなくてすいません。カイ君のお母さん、はい、でも2人とも聞いてくれてるもんね。そうだね、うん、2人にじゃあメッセージ送った感じで、いつもありがとうございます。ありがとうございます、はい、そして今日はですね、うん、もう本当にスペシャルな、はい、ゲストが今日もすごい方がいらっしゃってますよね。もう早速紹介しちゃっていいですか。どうぞどうぞ。川又健吾選手です。よろしくお願いします。こんにちは。こんにちは。そして明けましておめでとうございます。あ、明けましておめでとうございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。もうアルビレックスでね、いや、はい、もう新潟の人はもう、知らない人いないんじゃないですか。そうですね、はい、あの紹介しなくていいんじゃないですかね。テレビをつけてて本当に見ない日がないなっていうぐらい、うん、そうだね、はい、あのニュースとかでもね、うん、あのゴールする瞬間とかね、うん、もういつもそれを見てすごいなと、いつも思ってました、うん、ありがとうございます。今日は本当ありがとうございます。いやいや本当にすごいです。一応
プロフィールを、はい、ちょっと紹介させていただいてもよろしいですか。はい、お願いします。噛むなよ。ね、川俣健吾選手のプロフィールです。愛媛県出身の川俣健吾選手は高校卒業後サッカーアルビレックス新潟に入団し、一時ファジアーノ岡山に期限付き移籍するも去年新潟へ復帰、そして5月にあったサガン鳥栖戦でプロ入り初となるハットトリックを達成。さらに最終的リーグ2位となる23ゴールを記録し、 J リーグアウォーズではベスト11に選ばれましたと。いやー、すごい活躍ですよね、本当に、うん、ハットトリックですもんね。そうなんですよね。僕それ見ました、ま、見ました、ニュースで見ました。すげーって思いながら、ね、すごいな。ハットトリックってすごいっすよね。すごい。そう、みんなそうやって言うんですけど、だってあれ1点も入らない試合とかもあるわけじゃないですか。まあそうなんですよね。でもまあ自分の中だったら、はい、もう昔からゴール決めてたんで、もうそれが当たり前みたいな感じになってるんですけど、まあ、でも J の舞台でそういう風にできて嬉しかったです、はい、いや、なんか今日ちょっと本当僕たち的にも聞きたいことってすごくたくさんあるので、はい、なんかちょっと聞いてもいいですか。いや、お願いします。本当によろしいですか、はい、いや俺本当に川俣選手ゲストで決まった時に聞こうって思ったことがあって、うん、試合前って緊張しますか。いや、最初の方はしましたよ、はい、もう最初の方試合出れてない時あったんで、はい、その時はもう本当に緊張、まあ、多少はしてますけど、はい、まあでもだんだん慣れたらね。ああ、なるほど、はい、大丈夫でした。え、なんかそのゴールを決める瞬間ってあるじゃないですか、決める前っていうかドリブルしてって、あの時って どんな心境なんですか。もう無我夢中みたいな感じなんですか。まあゴール、まあ、僕の場合結構駆け引きとか、敵がおった状態で、はい、自分がどこにポジション取りしたらいいかっていうのをまあ考えてるんで。じゃあ、 打つ瞬間ってもうキーパーがいるじゃないですか、それディフェンダーがいるじゃないですか、はい、でなんかそのここ狙うとかってもうその瞬時に決めるんですか。やっぱそうですね、もうディフェンダー。そうなんですか。マジっすか。もう瞬間瞬間ですよ。瞬間の勝負なんですね。瞬間にここだみたいな。まあそれも勝手に体が動くときと、まあ、自分が考えたときにそれがもう同じようにこう自分が描いたようにゴールが決まるときと。すごいな。いや、なんかすげえ楽しい。うわー、ちょっと質問攻めになっちゃうかもしれないんですけど、僕たちと出会ったのは、はい、いつでしたっけ、はい、初めてお会いしたのはいつだった。2年前ぐらいですね、はい、ちょっと某飲み屋さんで、うん、居酒屋でね、はい、お会いして、共通の知り合いが、うん、そういらっしゃって、うん、その方には紹介していただいて、うん、ライブの方にもその日そうだね、来ていただいて見てもらって、はい、そこからだよね。そうですね、そこから何度かお食事一緒にさせていただいたり、はい、あのアルビ会場、あのバスケの方ですね、うん、僕たちやらせていただいてるのそちらの方にも来ていて、うん、ライブ見てもらったり、うん、そうなんですよ。いや、そうですよね。でも俺はあの俺がさな質問したことをさ数バツって切られたから、俺もうちょっと聞きたかったことがあって。いやどうぞ。それ緊張しないですかって聞いたじゃん、うん、俺らすごい緊張するじゃんライブ前、うん、なんかちょっといい緊張をリラックスする方法とかってありますか。それはまあでも結構自分の中で、はい、まあ、僕はフォワードなんでゴール決めることが当たり前やと思ってやってるんですよ、うん、だからその当たり前のことをただ単にその場所が変わっただけって思ってるんで、はい、あんまり深く考えないです。なるほど、はい、なるほどね。まあ、いつもやれてることが、まあ、試合には出てるんで、はあ、結局はだから、まあ、試合練習の時に、まあ、できたら、まあ、試合でもできてるでしょうっていう軽い感じ ですなるほどね。、はい、いやでもそれ緊張でもその悪い緊張じゃないよね、うん、そうだね。なんかワクワクするっていうか、うん、僕たちの緊張は、うん、興奮しちゃってるんですよすごく。いやでもそれは俺も一緒っすよ。もうだってもう今日何点取ったろうかなとか思って1点取ったら2点目、2点目取ったら3点目ってもうどんどんこうゴール決めたいって思うので、もうワクワクしますけど自分としては、はい、やっぱね本当にずっとさっきから見てるんだけど、うん、サッカー選手ってこの体型っていうか、ね、すごく筋肉質で、すごいやっぱ綺麗な体してるななんて思いながら、うん、いやなんかうちの事務所の社長がさサッカー選手だってサッカーずっと教えてたって言ってるんですけど、ね、体型を見るとね、うん、いやリスナーの皆さんにはね申し訳ないですけどね、うん、僕たちだけ見ててね、はい、そうですよね、本当にスリムですごくなんか言うんだ。
やめなさい、もっと聞かなきゃいけないことがあるんですよ。そうですね、山本。そうですね、はい、ちょっとじゃあ、うん、あの僕たちからしたらね、うん、音楽ってやっぱりもう本当生活の一部というか、うんうんうん、もう本当あって当たり前というか、うんうん、なくちゃならないものなんですけど、川、うんうん、俣選手にとって、うん、サッカーとはすごい難しい質問ですよね、まあ、すいません。まあ一緒、僕らも多分一緒だと思うんですけど、本当になかったらもううずうずしてしまって、うん、だからオフ期間だったんですけど、はい、やっぱりサッカーやってなかったらもうサッカーしたくてたまんなくなって、はい、まあ、そんな存在ですよね、やっぱり。純粋にじゃあサッカーが好きと愛してるって、うん、そうですね。サッカー、なるほどね。ジャンルは違えどやっぱり、うん、他のスポーツとかも趣味とかでされたりするんですか？あ、野球とか好きですよ。そうなんですね。え、でも何でもできそうですね。まあ、ある程度なもんだったらできますね。いや、すごい、僕はあんまスポーツできないんで、はい、そっか。野球とかもじゃあ普段あれなんですかね、オフの日は。あ、そう、オフの期間の時とか。オフって何やられてるんですか、ちなみに川俣選手は。オフはでも言える範囲で、あの、はい、そうですね、まあでも東京行ったり、はい、服買いに行ったりとか、まあ、新潟はまあご飯、美味しいご飯とか食べに行くことが多いですね。そうなの。おすすめのお店とかあります？はい、ちなみに新潟でよく行くとか。そうですね、いや、もう新潟全部美味しいですね間違いないです。間違いないね。ありがとうございます。ありがとうございます。愛媛県出身ということでね、うん、あの地元とかもやっぱ1年に1回ぐらい帰ったりとか。はい、そうです。あ、やっぱされるんですか？まあ親がうるさいんで、もう帰ってこい帰ってこいって。まあ心配ですよね。そうですね、会いたくなるんじゃないですか、やっぱこれだけ活躍されてる息子さんだと思うと。いや、まあでも自分も会いたいですよ。まあ会いたいですけど、うん、俺らなんて、もう出てけ出てけって言われますね。そんなことないですよそうなんだそっかそっか、そこはちょっとあんまりはい、もうちょっとあの、はい、時間大丈夫ですかね。質問しちゃって大丈夫ですか、うん、じゃあ川俣選手の、これ聞きたいです ね、 ね、うん、最終目標というか、はい、夢というかってありますか？まあやっぱり1試合1点以上取れるフォワードになることですね。なるほど。まあこれは多分どの選手も取り続けてる選手は多分いないんで、はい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 、まあそういう選手目指したいですね。なるほど、はい、かっこいいっす。いやすごいね。いやなんかよかったっすよ俺、うん、今日ラフキやっててよかったなと思った。本当そう思ったねゲストさん来るたびやっぱいろんな話聞けるじゃん、うんうん、やっぱ今日はこうやってね、やっぱり同じ新潟で、うんうん、すごい活躍されてる人と、うん、そうだね、深い話。いや、すごい深い話できたね。よかったっす。こういう番、ね、この僕たちの番組でね、はい、うん、ちなみにさっきあの僕たちのライブに来るお客さんがね、うん、あのメッセージいただいたんですけど、はい、その子もサッカー部なんですよ、はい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 、で多分今今日この番組聞いてくれると思うんですけど、多分川俣選手が出るってこと知らないので、もうめっちゃテンション上がると思うんですよ。ほんまですか？なんでもしよかったら、いやぜひぜひメッセージ、そう、ね、応援メッセージを。カイ君って子なんですよ。中学生なんです。はい、カイ君。はい、カイ君、はじめまして、川俣健吾です。多分いろんな乗り越えないといけない壁っていうのはいっぱいあると思うし、うん、いろんな壁にはぶつかってくると思うんですけど、諦めずに、うん、俺もそういう壁を、乗り越えようと、あの、頑張るんで、一緒に頑張りましょう。いやー、ありがとうございます。これは嬉しいわ。泣きますよ、絶対。いや、泣かないですよ。これはね。これは嬉しいわ。ね、悔しいわ俺はなんか今ラグベリーのファンの子なんですよ、カイ君って。はいはい、いつも聞いてくる、ライブも来てくれるんですけど、はい、絶対俺よりガオさんになるだろう。そんなことないですよ。いやいや、今純粋に俺リスナーの気分になってたもん、やっぱり。いや俺だったらこれ泣くなって思うぐらい。いや本当にありがとうございます。ありがとうございます。あの、じゃあ最後にリスナーの方に向けてね、はい、あのメッセージをお願いします。よろしくお願いします。あ、僕からですか？はい、あの、明けましておめでとうございます。14年もまた新しいアルビレックス新潟っていうのを出していくし、まあ、自分自身も新しい川俣健吾っていうのを見せたいと思うんで、ビッグスワンまで足を運んでください。よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございました。かっこいいな。ちょっと今度俺らもまたあの試合見に行かせてもらうんで、うん、いやもう歌ってほしいですね。いや本当に、はい、マジですか。いつかいつかそうなれるように僕たちも、俺たちも頑張るんで。あのせっかくなので、はい、あのラフベリーの好きな曲をリクエストしていただきたいんですが。申し訳ない。よろしいですか？お願いします。はい、何かあの好きな曲ありますか？ヒーローで。じゃあせっかくなので、はい、あのゆうへくん、はい、曲でお願いします。それではあの川俣選手からあのリクエストいただきました、はい、ラフベリーでヒーローです。川俣選手、その時はありがとうございました。ありがとうございました。立って前に立ち上がるヒーロー、大切なものを今
今守るため、進め進め進め、スーパーヒーロー、あの時から今に至り未来へ行こう、永遠の理想像、諦めないどんなピンチも切り抜け打ち立てるキンストーン、時はダッシュバックに選んだオレンジ、力に変えて描くストーリー、涙流した僕へ信じれば、きっとからそう言ってみせてくれたこと、覚えてるさ今日も飛び立ってあの場所へ、僕たちがお送りしました番組ラフベリーのラフな休日、今スペシャルゲストがね、はい、川本さんにすごいね、やっぱ話を聞かせていただきました、うん、いやーためになりましたな、なんかな、うん、深いねやっぱり、うん、すごいですね、この番組でお話できたことがすごく嬉しいです、うんうん、あの以前にもね何度かあの、うん、ご飯一緒に行ったりとかね、うん、やっぱそういう時は聞けない、ね、そうお仕事に関してだったり、うん、今日すごい深いところまでいろいろ話聞けてよかったです、本当によかったですね、うん、なんかその話聞かせてもらった後に、うん、ヒーローをずっと聞いててくれて、うん、ヘッドホンつけて、うん、いやーいいっすね、うん、この歌、いやね、歌詞カードずっと見ながら、そうだね、嬉しかったっすよ、うん、頑張りましょう、そうなんですよ、そこですよ、はい、もっとね、うん、僕たちは音楽で頑張って、うん、行きましょう、
てそれ。いや本当にでもよかったです。ありがとうございました。ありがとうございました。メッセージ紹介しましょうか。紹介いたします。はい、ラジオネームサチさん、カズさん、ゆえさん、ハロー。いや寒いね。マリさんがこの間倒れてしまいました。年末年始無理したのだと思います。多分聞いてると思うので元気の出る言葉ゆえさんからお願いします。あ、カズさんからもお願いしますってことですね。倒れてしまうってなんか大丈夫かな、応援のメッセージ大丈夫なの。それはそれでもう一件いただいてるんですけど、ラジオネームひーちゃんさん、ゆえさん、カズさん、こんにちは。今日お二人にお願いがあってメッセージ送りました。私の大事な大事な大事なお友達のマリさんがこの間倒れて体調崩してしまいました。多分ラフク聞いてると思うので元気の出る言葉をぜひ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 ゆうへいさんからお願いします。じゃあゆうへいくんから、はい、いや大丈夫かな本当にね、無理 しちゃったのかな。年末年始ねちょっとゆっくり休んでラフク聞いてまったりして、また元気になってメッセージください。待ってます。無理しないでね本当に。そうだね、はい、ツイッターでもつながってるので、もしだったらツイッターでメッセージください。はい、心配です。ちょっと ねあれなんですか ね体が年末年始はみんな忙しいですからね、体調崩してしまう人もいるかもしれないですね。そうだ ねちょっとゆっくり休んで本当に、休養が一番ですよね、疲れた時とかゆっくりできる時はゆっくりして頑張る時は頑張ってメリハリつけて、はい、ね、頑張ってこう。そうだね、マリさんも本当お体には気をつけてください。はい、まあ、こんな感じでね、はい、来週のこの時間もゆったりまったりとお話ししていきます。はいはい、はい、今みたいなね、メッセージをもっともっとたくさんください。いやこういう倒れたっていうメッセージはもっともっと来られても困るけどね、そうこのね内容はね、ちょっと心配になっちゃうから、いや元気になったっていうメッセージね、そうだねくれれば、はい、できれば待ってます。はい、はい、まあ、こんな感じで僕らに聞いてみたいことがあれば、FM ポートのホームページからか、メールアドレス、raf@fmport.com、ファックスは025-240-7900まで送ってください、そしてお手紙は95085-79 FM ポートラフベリーのラフな休日まで、できれば来週の火曜までに送ってくれると嬉しいです、はい、もうちょっと喋れるって。そう、あと何分、1分ある、あと1分、1分でじゃあ数面白い小話を1つできるかなんかどう。いやでも、ね、今さすごいその、デモを制作中なわけじゃん。いやー本当そうですか。あのね、今2曲作ってるんだよね、それでね、うち1曲は、もう本当にね、完全に迷路に迷い込んだ本当にね行き詰まった。もう数行き詰まると抜け出せないもんな。もうねそういう時大概俺がそうだね、手を差し伸べてるの知ってる。そうだね、あのねもうねいやでもさ、気づいた、最近どうした一つ、やっぱね雄平は、アップテンポな楽曲とかって得意なんだなって、すごいメロを乗せるの上手なんだなってすごく思った。逆に俺は、アップテンポが本当に苦手だって気づいたもんなんで分からない、自分でも分からない。昔そういう曲ばっかりあったじゃん。だってジャンルが違うじゃん、ヒップホップっていう ね。でも今の自分はね、ミッドとか、バラードの方がすごく作りやすいし、たまにはラップやってみなさいじゃん。やるか俺ラップはい、そんな感じです、もうすぐで曲も出来上がるので楽しみにしてください。はい、はい、たくさんのメッセージ感想ご意見お待ちしております。はいはい、ラフベリーのラフな休日、ここまでのナビゲーターはラフベリーのカズとゆうへいでした。それではまた来週、バイバイ。